だそれはね、もしかしたらその渡辺裕之さんと話したエモい写真っていうものも一つそこに大きなウェイトを占めるんじゃないかなって気がしてたのよ、うんうん、だその時見たからね余計そう思ったのかもしれない、うんうんうん、あれはちょっとねあの面白い企画だったんで、うん、なんか今までそう漠然と思ってたことをねこう言葉にしてくれたんで、うん、あなるほど、なんかおかげさまでものすごくあの視聴者の方の質問がボンボンと、それに対して渡辺さんが今思うことをこうとうとうと答えていく、うん、あなんか今までに見た渡辺悟さんの中で一番なんかいろんなものをぶっ込んでるって思ったんですけどね、うん、今まで、ね、ブログはねずっと、2000年から書いてたんだけど、はい、コメントなしだった、あ、はい、コメントオフにしてめんどくさいじゃん荒れると、はい、でやったんだけど YouTube の時はコメントをつけることにしたの、はい、でやっぱそしたらね今まで起きなかったことが起きたんで、うん、あ、こういうふうにみんな考えてんだって、うんうん、だから自分がねあのポロッとこうこの写真うまいって言ったことに対してみんな反応してて、やっぱりみんな思ってないっていうことだよね、うんうん、そのうまいと思ってない、あ、そうだよね、それはこれを説明しないと多分分かんないだろうなと思って、うん、あの動画を上げたんだけど、はい、それがどんなにこうすごいって面白いのかっていうことが分かってもらえるといいなっていう、あのねさっきの石田さんとね熊谷さんのちょっと違いみたいなのもあるし、はい、それをもう一度あのドキドキを手に入れるっていうことがどんだけ、うん、ねそのもし手に入れることができたらどんだけすごいだろうっていうのも自分も思うしね、うん、いやまあでもねあの私も拝見させていただいてあの三部作ですか。三部作。いやもうなんかもういや面白かったです。あの自分のことなんですけど、まあ自分のことだから余計にすごく ありがたいというか本当に嬉しかったのもあるし、でも面白かったですすごく。面白い自分も面白くてなんかみんなの反応が面白くて、はい、でもやっぱり納得できない。でもなんかだからやっぱ写真表現って面白いのかなと思いました。ね、なんか。一辺倒じゃないし、うん、もう表現って本当ね、そうなんもう本当にいろんな表現の仕方があるから、うん、思い出してちょっと話は出ると思うんですけど、うん、去年初めて私パリフォトに行ったんですよ、うん、であの写真パリので写真を勉強してたんだけども、うん、パリフォト行ったことなくってで、写真学校の時からの友フランス人の友達で彼女はもう本当にクラシカルな写真がすごく、うん、あの好んで撮ってるしあの学校で教えたりもしてるのでだから彼女はすごくクラシカルな言ったらそのヨーロッパ的な写真が好きなんですよ、うん、で片やその私が好むものってもっと今は、うん断片的なアジア的な写真がすごく好きなので、はいまあ、レンハンとかを例えば あげたらもう彼女からしたらもうこんなの写真じゃないっていうって言ってたんですなんかきっとなんかあのコメントされた方っていうのは好きな写真はこういう写真があって、うん、そこと違うからちょっとびっくりしてるのかなっていう、うん、そうそうフランスは本当クラシカルで、はい、そういう意味で言うと自分の写真ってフランスはフィットしやすいそう、うんうん、言われるとそう、うん、扱ってもらいやすいっていうのもあるんだけど、うん、でもそういう逆に言うとコンテンポラリーなとこにクラシカルなものを持っていくと、うん、古臭いオールドスターってことになるわけですねそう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 だからまああのいろんな表現の仕方があっていいとは思いますし、うん、そういうねよく受容体っていう言葉を使うんだけど、はい、器だよね、はい、その器がねたくさんあるんだよね、うんうんうん、でその本当にたくさんある器をさこうそこの中だけじゃなくていろんな器あるよって知っておくと楽しくなるんだけど、うん、そうですねそう知っておいての選択っていうか今でも自分はあの熊谷さんの写真うまいとかって言ったけどこの間ねあの、うちの奥さんに今内緒なんだけどプリント買ったのまた誰かのそうもう給付金10万円もらえるんだったらプリント買えるじゃんと思ってプリント買ったんだけどそれはモノクロコテコテのモノクロ、はいはい、やっぱりそれがすごく良くて、うん、あじゃあこれとか言って、まあ、内緒なんですね絶対言えませんそんなここで言ってるけど告白
ここで告白しとくけど買っちゃいました奥さんすいませんここにでもやっぱりあの欲しいものは欲しいんですよ、うん、はい、だから自分の好きなものっていうのはそういうクラシカルなモノクロのスタイルの、うんうんうん、もう本当にこうモノクロプリントっていうのが好きで、うん、それは買うんだけど、うんうん、でもあの伊佐さんの写真も熊谷さんの写真もすごい面白いの、うん、だからお得、うん、器をいっぱい知ってるんでだコンテンポラリーもすごい好きだし、うん、クラシカルは、まあ、そういう意味ではお得意な分野だし、うん、器がいっぱいあるっていうのはねすごくいいことだと思うんで、うんうん、器がもし少なくなったらすごく嫌だね、うん、あそうですね、うん、そこも私もすごく大切にしたい部分ですね、うん、それが表現する上でもそうですし、なんかあのちゃんと全てのことに感じられるか、うんうん、心は持ってたいなっていう、それをね、うん、いっぱい見ないとそれはなかなか難しいんで、やっぱりフランスにね4年間でしたっけ、うん、はい、4年間入れたっていうのはいいね、そうですね、うん、なんか若い時にそういうものを大量に、うん、こう浴びるように見る時間ってすごく大事だと思うんで、うんうん、そのさ仕事はどうしてんの今、あの手の写真を撮ってると、はい、仕事の写真と全然違うことになっちゃうじゃない、あ なので、うん、ある時からというか2008年初めて個展を開いたんですけど、やっぱりそこでどんどんこう自分の作品と仕事で撮ってる写真のこう差がを感じてきたので、やっぱりそれは一つにしたいと思って、でもちろんあの時してたようなコマーシャルの仕事とかは今ほとんどなくなってはいるんですけど、でも生計立ててるのはやっぱり依頼されて撮る写真の仕事で生計立ててるので、とはいえやっぱりちゃんと自分の感情を大切にしたいと思って、うん、自分の感情を自分自身自分の写真は自分じゃないとは守れないと思うんですよ、うん、なんか私はやっぱりその写真と自分が作品で撮ってきたものを一つにしたいと思って、なんとか今ちょっとずつちょっとずつ、つまりそれまでは仕事の写真があって、はい、感情的な自分の写真があって2つあったけど、はい、今は感情的な、はい、自分の感情をまず大事にする写真を、はい、メインにそれで仕事が、につながるものだけを選んでるっていう感じ、まあ、あの選んでるというもう依頼される仕事はもうそういうふうにもうなってきちゃったので、依頼されるのももうしょうがないなっていうだからそういう意味ではすごくあの、ね、そうやって依頼してくれる方にはすごく感謝してるし、うん、あとやっぱりすごいなと思います、そこをちゃんと分かってくださっていう人が、うん、そうだよね、はい、うん、でもこれは多分写真仕事ってでそのね、出来上がったものが全てと言われても、うん、誰と一緒にするかってね、うん、向こうも考えるからね、うん、やっぱりそこは熊谷さんとやりたいってみんな思ってくれてるんだろうね、うん、だってやっぱり仕事の現場だとこの人と組みたいとか、うん、この人を知りたい一緒に何かしたいっていうとやっぱり仕事作っちゃうのが一番早いというか、うん、はい、そうすれば嫌が応にもね、もろもろ条件面とか合えば一緒に組めるわけだから、うん、でやっぱり僕2回熊谷さんとお仕事をご一緒してて、で本当にこう最低限のそのフォーマットのお話だけして、あとはもう自由に撮ってくださいみたいな感じにお願いをしてました。そういう意味では幸せだね、うん、そうですね本当に、うん、うん、ちゃんとそれをこう見捨てずに、面倒くさいじゃないですか、やっぱそういうことを言い出すと、うん、仕事での写真家というかカメラマンのがそんなことを急に言い出したら、こういう風に撮ってよっていうのがあるからね、うん、いやいや私はこっち側からがいいと思う、こんな感じがいいと思うとか言ったら絶対面倒くさいじゃないですか、うん、けどでもそれをちゃんと根気強く付き合ってくれる人が周りにはやっぱりこう残ったり、そういう人が来てくださったりとかして、まあ幸せです、うん、なんとなくこれで謎が解けたのが、これ無理だろうって思ったの、はい、2つのないと、はいはい、でなんかこうスイッチパチッパチッってこう繰り返ない限りは、あの手の写真と写真集とか作品的なものとコマーシャルの方は絶対リンクしないんで、やっぱりそれをどっかで一つにまとめようっていうところがあったんだね、うん、そうですね、やっぱり、うん、
意図的に、うん、やっぱりそっちを優先して選択したというか。なんで自分の作品が仕事に結びつくと思います？常に本気で撮ってるのですね、結構やっぱりそこはすごく見てくれてるなっていうのは感じるので、なんか本気っていうのはその一生懸命撮るってことじゃなくって、まあ、被写体と正面から向き合おうとしていたりとか、その、うん、ぶつかる感情っていうのがやっぱりちゃんと感じ取ってくれているので、そういうところに面白みを感じてもらってんじゃないかなって思う。例えばあるタレントさんを撮るとしますと、はい、でそういう仕事あるじゃない、はい、でその時にプロセスとしてどういうふうにやるの？最初から撮る方、それともある程度時間をかけて撮る方？どっちもあるんですけど、うん、あ、そう、コンパクトカメラを撮り始めてよかったことは、うん、やはりその被写体との距離感が、うん、こうふっとお互い入れるようになったんですよ、うん、そのやっぱり産後であれ、その一眼レフ持ってこう近づくとやっぱこうぐっと肩の力が入るんですね、うん、で私はやっぱりもうどっちかっていうとこうちゃんとその人の中に入りたいっていうのがあるので、そういう意味ですごくコンパクトに変え、でコンパクトでも仕事でもコンパクトを使うようになったんですよ。そこがすごくいいなと思ったので、やっぱり、コンパクトだとスッと撮れるんですね。時間をかけて、うん、距離を縮めて向き合うときはやはりちゃんと音をするもので、うん、撮りますっていう意識をちゃんと向けて、うん、でも常にポケットにこうコンパクトカメラは入れてるので、うん、やっぱふとした瞬間ってやっぱ撮りたくなるじゃないですか、うん、こう意識してない部分で、そういう時やっぱコンパクトが一番こうスッと入りやすくて、うん、やっぱりそのポートレートの場合は本当にその距離感に尽きるからね、うん、そうですね、うん、そう、なんかやっぱり私もその女優さんの写真集を何冊か2冊ほど撮ったんですけど、まるまる1冊を、まあ一人の人はもう本当に彼女が10代の時からなので、長くもう付き合っていて、うん、だからこそ撮れる写真っていうところにもう今その作った時、彼女が20歳になった時に撮ったので、それを1年かけて結構撮ったんですね。でもやっぱりそれってすごくなんていうんですか、そのお互い彼女が許してくれてる部分がちゃんと撮りたかったので、うん、その時にしか撮れないっていうか、その一番最初の写真はもう撮れないから、やっぱり今じゃないと撮れない、二十歳っていうそのちょうど危ういっていうんですか、何ですか、大人になりそうで ならないっていうところの、まだ幼さもあるっていうところを一緒に過ごすことで、だから二人で一緒の部屋に泊まって結構ずっとべったりいたりとか、そういうことしました、その時は。でもう一人の女優さんの時も結構そういう感じで、これでようやくすっきりした。もうすごい長い長い自分でね、そのこうだろうああだろうって一人で言ってたから本当かなっていうところもあったの。自分で喋ってても勝手なこと言ってるな俺っていうところもあったんだけど、やっぱり似たようなことを思っていたんだなっていう、その最初の原型となるもののあのドキドキっていうのをもう一遍欲しくなるっていう、すごいわかるんで、それはやっぱり自分が最初の午後の最後の日差しっていう写真集を作った時もそうで、仕事でずっとこう忙しくしてるけどなんかドキドキがなくなるっていう、だから頼まれない仕事を写真が撮りたいっていうのがすごくあって、ずっと頼まれ仕事だったのね。でこうやって撮ってこうやって撮ってってダフがこう用意されて、うんって言ってこういう仕事が多かった時に、まあだから雑誌の方が好きだったのはそれがなくて、うん、コマーシャルもやっぱり、うん、そっちの方が自由度が高かったからやってたけど、それでも枠があるので、うん、じゃあそれを外してなんか撮りってみたいなって思った時に、やっぱりその日本よりも海外に出ちゃった方がそこがこう開けるかなと思ったんで、やっぱり初めて見るものってすごく嬉しいからね、うん、はい、初めて見るものを撮るっていう楽しみがあったんだけど、だんだんとね初めて見るものがなくなってくるのよ、うん、これがねやっぱりちょっと自分の中でも苦しいっていうか、うん、
その中で何かこう新しくドキドキするもんなんだろうっていうのはやっぱ考えるよね、うん、それでいうと熊谷さんの場合それ常にこう、まあ、いつもカメラ持ってるじゃないですか、うん、はい、で実際フォトグラファーでも仕事の時以外カメラを持たない人って意外といることに気づいて、うんうん、そうですね、で僕いつもというかあの熊谷さんとお会いする時には必ず何か撮ってらっしゃるでしょ、うん、あのでいわゆる目の前の光景にそのすごくフレッシュなものを感じるある程度のキャリアがあるにもかかわらずその秘訣というか、うん、なんかあるんでしょうかね。そうね、そのいつもフレッシュな気持ちでいられるっていうそこは何か努力してたり気をつけてたりすることはあるの難しいというか慣れないようにするにはどうしたらいいんだろう。とにかく撮ろうと、それで、で毎日撮ろうっていう、毎日、はい、量っていうのをとにかく毎日、毎日、はい、一枚でもいいから毎日撮ろうっていうのは、うん、自分に課した課題というか、身体行為だから、うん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 、写真ってどこまで行っても身体行為で、うん、まあ人の写真を集めてっていうのはこれは編集者っていう編集行為になるんで、うん、撮影でどこまで行っても身体行為なんで。その場合そのやっぱり毎日撮るっていう行為っていうのはなんだろうそこに意味はないんだけど、うん、とても大事だよね、うん、そこに何の意味があるんですかって聞いてしまったら、うん、もうそこの時点で話が終わってしまうんだけど、うんうん、その意味のない身体行為を続けられるっていうのはそのさっき言った、センシティブなものを持ち続ける秘訣かもしれない、うんうん、でもできない、すごいできないって、もう生きちゃうけどできない。何を言うほど毎日撮るっていうのは簡単じゃない。まあもちろん私も毎日撮れない時もありますけど、うん、でも毎日撮ろうっていう気持ちをずっと持ってるっていうことの方が大事なんで、うん、であとやっぱりそのさっきからも話してる時ように、うん、その始めた頃のドキドキ感、うん、ワクワク感は常に忘れないでいたい。だからやっぱり写真撮ってて楽しいっていう、うん、もうなんか本当にキャピッとしたもう声出しちゃいましたけど珍しくね、娘っぽい、うん、そういう感情はやっぱり写真を嫌いになりたくないので、そう写真すごいねそれね、そう写真を常に好き、ずっと好き、昔から好きだったからこれから先も死ぬまでやっぱ写真を好きでいたいっていう気持ちはすごく大切にしていて、うん、だからそういう意味で上手くならないようにしてるのかもしれないです。それね、うん、自分が新聞社を辞めたきっかけがそれだった。あ、安定した職場、うんうん、非常に当時としては収入が良くて、うん、でね、そのどこでも何でも取れる立場にいたけど、うんうんうん、嫌いになっちゃった、うんうん、もうほんと嫌いになっちゃって、うん、もう週末に写真雑誌見るとか写真展行くなんかとんでもないし、うんうん、写真雑誌も見たくもないし、うん、カメラも触りたくないし、うん、なるだけそういうとこ遠ざかったとこにいたいと思った時にこれはおかしいっていうふうに思っちゃったの、だから仕事的には良かったんだろうけど、うん、嫌いになっちゃ元も子もないなって、うんうん、だ嫌いずっと好きでいたいっていうのはあるね、うん、そうですね、うん、不思議だね、なんでそんな別に嫌いになってもいいんだろうけどなんか嫌いになれないっていうか、うん、好きでいたいっていう気持ちがなんで大きいんだろうな、うん、でもまあ存在もあるのかもしれないですし、うん、自分自身の写真を撮るっていうことがそれがなくなったらなんか何も残らないっていうのはちょっと自分の中であるので、うん、なんか私からカメラ写真を、ね、抜いたらもう何も残らないみたいな気持ちはやっぱどっかにあって、存在証明だね、うん、すげえなそこ、うん、うん、これですごくすっきりしました。どうも今日はありがとうございました。はい、こちらこそありがとうございました。うん、よかった。いやこれでなんかモヤモヤが解けたような感じで、うん。